ご容赦ありがとうございます。ありがとうございます。お客様、何かございましたらお伺いしますよ。あ、新幹線に乗りたいんですけど、場所がわからなくて。新幹線乗り場ですと、右手のスロープを登った先にございます。どちらまで行きますか。新大阪です。次の光で行かないとで。では13番線ですね。お気をつけて。ありがとうございます。西海さん、潮行き光号乗車の方1人向かわれてます。こちら西海、了解です。おいお前。はい。困ってるお客様ってわからなかったか。あ、すいません。困ってるお客様の動きや表情に気づき、お声かけができるか、それがプロと素人の差なんだよ。お前もお金もらってる以上はプロなんだからな。はい。すいません、駅員さん。はい、どうされました。落とし物をしちゃって。落とし物は何でしょうか。ベースは長方形で、端に半円がくっついています。長方形で端に半円が。他に特徴はありますか。半円の下のあたりに小さい丸いものが10個ぐらいくっついています。小さな丸いものが10個。他にありますか。長方形の真ん中のあたりに小さいボタンがついています。商品名はわかりますか。あ、傘です。最初から言え。お弁当やお飲み物、アイスクリームはいかがでしょうか。あ、ちょっといい。はい、お伺いします。普通のコーヒーもらえる。かしこまりました。では320円でございます。はいよ。ちょうどお預かりします。ではこちらコーヒーですね。ああ、あっちあっちあっち。申し訳ございません。大丈夫ですか。え、やばいやばい、どうしよう。落ち着いて。私、黒い服でよかったよ。俺は大丈夫だから気にせずに。本当に申し訳ございません。タオル使ってください。やけどはされてませんか。お姉ちゃん大丈夫だって。むしろいい湯だったよ。申し訳ございません。お詫びだけでもさせてください。お詫び。じゃあこれからも俺にコーヒーを入れ続けてくれよ。何事もすぐに結果は出ないから、お姉ちゃんのペースで焦らずやっていけばいいんだよ。ありがとうございます。すいません、金さん。どうされました。ボールペンをいじってたらバネがどこかに飛んでってしまいまして。バネですか。はい。すごく小さなものなので見つかる可能性は低いですね。そうですよね。はい、諦めてください。はい。お兄ちゃん一緒に探そうか。え、わざわざ探してほしいってここまで来てるんですから。大切なものなんですよね。はい、おじいちゃんの形見なんです。聞いたか。すいません。たかがバネだけど人によっては大切なものなんだよ。はい。駅員さん、バイバーイ。ソウスケ、急ぐぞ。どうして。走りたくないよ。いいから走れ。痛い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 。ぶつかったら謝ってもらわねえとな。ごめんなさい。慰謝料も払ってもらわねえとな。弟に手出してみろ。許さねえぞ。あ、なんか言ってやがるよこいつ。それ以上近づいてみろ。どうなっても知らねえぞ。そうか、何が起こるか楽しみだな。よく頑張ったな。お前は立派な兄ちゃんだ。すいません、金さん。はい、どうされました。新幹線にボストンバッグを忘れてきちゃって。どちらの席に座っていましたか。15号車の B 席だった気がします。すぐに車内に確認してみますね。お願いします。お疲れ様です。京都のたくあんです。15号車のボストンにボストンバッグの忘れ物ってありましたか。ん、新大阪おろしてありがとうございます。お客様、ボストンバッグありましたよ。あ、本当ですか。あの、ボストンには忘れ物してないですよ。ボストン。ああ、ボストンは B 席のことです。え、 B 席をボストンって呼んでるんですか。はい、鉄道員は無線でやり取りすることが多いので、 B を E に聞き間違えたり C を E に聞き間違えたりしないように分かりやすくするためにそう呼んでるんです。そうだったんですね。ちなみに他のは何て言うんですか。アメリカ、ボストン、チャイナ、デンマーク、イングランドです。かっこいいですね。ってことはボストンにボストンバッグを忘れるって奇跡的ですよね。そうですね。ちょっと駅員さん。はい、どうされました。エスカレーターが渋滞してるんですけど。え、すぐ伺います。ふっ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 。ああ、お客様どうされたんですか。乗るタイミングが分かんなくて。タイミング、いや、そのまま乗ってください。後ろ詰まっちゃってますので。じゃあタイミング教えてくれよ。ああ、分かりました。今です。あ、またずれた。もう一回。はいはい、今です。またずれた。どこで行けばいいんだよ。どこでも行けるんですよ。今ですの「い」で行けばいいのか「す」で行けばいいのか。どっちでも行けますよ。じゃあ最後に頼むわ。はいはい、今です。よし、来た。すいません、皆様お待たせいたしました。降りる時も教えてくれよ。知るか。